り寒さが厳しくなってまいりましたが、この大変に人通りの原宿でなんとアリス・ミデルがスチール撮影をしているという情報が入りました。どこなんでしょう。あれです。あそこであのフラッシュの光が、ちょっと行ってみましょう。うわすごい、ちょっと待ってください。まさにこのグループアリス・ミセル、これ邪魔にならないですかね。すいません、仕事中ですよね。これすごい難しいですよね。ちょっと待ってください。熱い壁に阻まれる庄司のり子、果たしてマリスに接近できるのか。はい、お願いします。はい、はい、はい、大丈夫でしょ。すいません、すいません、庄司です。なんか浮きますね、話。今日は何の事ですか。びっくりしちゃいました、いきなり来たんで。普通に喋ってくださるんだ。ファンの方に怒られちゃうと思って、うん、あ、見つめられると、お、すごいチャーミングだめで。自己紹介をしていただきましょう。まず、ガクトさんから。はじめまして。続いて、はい、ドラムの神です。髪が綺麗ですね。あ、髪だけで髪が綺麗。続いてギターの浩司です。浩司さん、目が大きい。続いてベースのリキです。あ、お声が優しいですね。顔とちょっと、はい、ゆきさん。そしてお隣、やっぱり喋らないですね。神さん、ちょっと話しやすそうなんで、ちょっと集中的に行きたいと思うんですが、あのすごいステージ、あの舞台掃除といい、なんかオペラのような。昔からそういうことをやってたんですけど、ここまで舞台化したのは新しいボーカルが入ってから結構パワーアップするようになったんですけど。ああ、そうですか。ガクトさんが入ってから。そうですね。あの仕掛けの大きさ、ステージの、はい、ああいうのはどうするんですか。お金かかるんじゃないですかね。かかりますね。ねえ、青年館の時は結構すごいんですけど、今までって結構自分たちでセットを作ってたりとかしてこともあって、あ、そうです。もう伯爵なんて自分で棺桶作ったりとか。そうですよ。自分で作るんですか、棺桶を。前は作りましたね。あ、作りました。で、中こう入って閉めたりとか。そういうことは違う。あの、こういう衣装とかは全部ご自分たちで考えてますか。そうですね、あの、それぞれが好きなデザインを立ち上げて、それで、もうバラバラですけど。いや、そんなことないですよ。統一されてるのですよね。マナさんはもう絶対おしゃべりにならないんですよね。あの、庄司は気に入りませんか。結構気に入ってるんです。ああ、そうですか。じゃあライブが基本だと思ってるんですよ。でもまずね、あのお会いしてからと思ったんですが、もう興味津々。本当ですか。その追加公演はなんとわずか8分でソールドアウト。以上、現場から庄司をお伝えしました。マナさん、ありがとう。ありがとうというお返事です。